けで今日も元気に収録をチャンネルのお時間です。皆さんこんにちは、白黒チャンネルチューニーです。今日もご視聴ありがとうございます。今日はですね、ポコロンダンジョンズこちらの実況をやっていきたいと思います。ジュワッチということで、こちらのウルトラマンコラボが、ポコロンダンジョンズで来ておりますので実況していきたいと思います。まずはですね、ターンがめっちゃいい感じになってますね。モアイさんがウルトラマンになってたりとか、バルタン選手がねめっちゃ歩いてんですよ。危ない街ですね。はい、ということで、こんな感じの街になってます。そして、軽くお知らせも見ていきたいと思います。はい、こちらのウルトラマンコラボ、まずガチャが来ております。ウルトラマンコラボのガチャではですね、まずウルトラマン X で極限進化するキャラがなんとですね4体も来ておりまして、これいつもより多いんじゃないかな。ウルトラマンティガー、ウルトラマンレオ、ウルトラマンゼロ、ウルトラセブンということで、ウルトラセブンとかめっちゃかっこいいですけどね。まあ、真ん中のウルトラマンレゴとウルトラマンゼロが結構人気なのかな。見て見て、ウルティメイトゼロめちゃかっこいいよ、めっちゃ飛んでるよ。ウルトラマンレオは極限進化するとウルトラマンレオ&アストラになりますね。グリッターティガもめっちゃかっこいいけどね。希望の光キラッキラですけどね。グリッターゼベリオン光線、縦5列に特大ダメージ結構強いんじゃないですかね、これもね。はい、そしてウルトラマンのイベント男女も来てます。まずはおなじみバルタン星人ですね。バルタン星人とゼットン降臨、こちらは超上級なんで結構難易度が高め。そしてさらにスペシャルコラボの制限付き降臨でウルトラマンベリアル、こちらも超上級なんでちょっと難易度高め。こちらが3つイベント男女が来てます。そしてそれぞれですね、イベントダンジョンで落ちる素材でですね、オリジナルの武器や装備が作れるようになってます。はい、そしてそれぞれこのバルタン星人、Z、ウルトラマンベリアル、キャラも落ちます。なので運気25、ウルトラマンコラボのキャラで狙ってみるのもいいんじゃないかなと思います。私もね、こちらのキャラ運気25目指してちょっと頑張っていきたいと思います。はい、では早速ウルトラマンのコラボガチャ、こちら回していきたいと思います。10連で1体こちらのコラボキャラが確定ということで、まずでお願いします。星5キャラが見たいですね。でできれば極限進化するキャラがいいです。はい、では早速回していきたいと思います。まず10連目、今回はね220個あるからね40連できるんだよね。でまあちょっと虹で極限進化キャラが出たら撤退かなと思いますが、うーわー、めっちゃウルトラマンですね。ウルトラマンめっちゃピアスしてますけど、いきます。あー、虹来た、確定虹来た。オッケーオッケー、いいよ。ピグモン出ましたね、ピグモン、オッケー。あー出ましたね、キングジョーも出た。はいはい、おー、いやー、コラボじゃない、ラファエル出たー、コラボじゃない、持ってますね。はいはい、ちょっとモリモリ拡張してきました。続いて20連目いきたいと思います。まず頼みます。あ、今にちょっとかなり期待したけどな。よし、雨降りましたね、雨降った、いきます。うわ、目が赤いぞ。おー、リュウシ虹来た、オッケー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 、あ、来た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 、これはウルトラマンティガ、ウルトラマンティガじゃない、ティガだよね、ティガ来た、よっしゃー、言えた、携われずに神業属性大ダメージ、しかも極限進化します、この子は。やった、はいはいはい、あ、待って、虹になっちゃう、当てないねー。これはウルトラマン X ですね、X 出ましたね。はい、いやー、めっちゃ嬉しい、ティガ。いやー、まあ、せっかくなのであと10連ぐらい引いてみたいと思います。やばい、ファイヤーしたけどちょっと期待できなさそう。これダメっぽい、あ、ダメっぽいな、よく出しちゃった。 X ウルトラマン来ないの、うーん、あー、しょうがない、しょうがない、しょうがないですね。意地が出たんで万々歳ということで、こちらの出たキャラを使って今回のイベントダンジョンに挑戦していきたいと思います。はい、というわけでこのね散布チャレンジっていうのがちょっとねいつものイベントダンジョンと違うらしいので、こちらに挑戦していきたいと思います。パーティーこんな感じです。散布チャレンジバルタン星人襲来、こちらが水属性なので雷でいきたいと思います。で先ほど出たですねウルトラマンティガですね、ウルトラマンティガをちょっとレベルマックスにしましたので、まだね進化前なんですけども、こちらのティガとフレンドさんは体験で連れていけるウルトラマンレオですね。こちらめっちゃかっこいいよ、ブンブンしてるブンブンしてる。ちょっとこちらを連れていきたいと思います。よーし、じゃあいき
ますよ。3分チャレンジ、3分チャレンジ、なになになに、怖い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 。あ、なにこれ、3分で出てきた、やばいやばい、なにこれ、カウントダウンされちゃう、やばいやばい、ちょっと待って、めっちゃカウントダウンされてる。しかも動いてる最中もなかなかカウントダウンされている。マジか、やばいぞやばいぞ。あ、しかもあれだね、敵もウルトラマンの敵が出てますね。ちょっと待ってね、こいつちょっとやだな、ちょっと待って、やだなこいつ。1個しか知らない、ちょっとやばいやばい、フロア5個もあるのにやばいよ。めっちゃ焦る、めっちゃ焦る、めっちゃ焦る。オッケーオッケー、そのままにゆっくりささっと、オッケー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 、行きましたね。よーし、じゃあ次フロアに30秒ペース。いやでも30秒ペースじゃないと逆にまずくない？多分ね、やだなこれ。全体攻撃持ちとか連れてくといいかもしれないですね、もしかしたら。オッケーオッケー、やだよー、やめてやめて、あ、ちょっと急がせないで。そんな、この動いてる最中はカウントダウンするけども、敵がダウンしてるときはカウントダウンしないなんですね。スキル中もカウントダウンする。30秒ペースでいこう。よし、オッケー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 、まだねペースアップ間違ってない。いきます、ラスト2分。あー、ちょっと待って、出てきた、よいしょ、オッケー、かわいい。よいしょ、あ、よいしょ、あー、しし、結構硬いねこの子ね。よいしょ、ちょっとそこでちょっとどいてほしいな。あー、やだな、ちょっと待って、これで、あ、ちょっとちょっと来ちゃったか、やだな、ちょっとこれで一歩来ちゃう。あー、ちょっと待って、来ちゃった、これでこうこう、あ、オッケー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 、30秒ペース、オッケー30秒ペース。あー、ちょっとめっちゃ緊張する、これなんかやばくなるとさ赤くなっちゃうのかな、これピコンピコンみたいになっちゃうのかな、やだよ、焦らせないで。めっちゃ面白いギミックですけどね、こういうの。オッケー、ちょっとやー、うわー、やだな、硬いな、効かなくないけど硬い。うわ、ちょっと、あー、ちょっと待って、やばい、先にこの上の子を狙ってこう、上のポポロンちゃん。このパスよく見たらね、ポポロンちゃんはあれですね、バルタン星人は水属性だけど、出てくる敵は結構属性が様々でしたね。 OK、 30ペース、 OK、 あ、キョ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 、よし、一遍残してラストフロアですね。 OK、 これいけちゃうんじゃん、ボス出現。君の宇宙語は分かりにくい。以上、宇宙語、ちょっと待って、こい、いっちゃうよ、ふいひん、めっちゃかっこいい。よしよし、オッケー、宇宙語分かりにくいとな、我の宇宙語が分かりにくいとな、こんなこと言ってる場合かね。いきましょう、シューティングビーム、どうしようかな。喋った、あ、ギリギリですね。ふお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 、あ、ピコンピコンした、ピコンピコンした。ちょっと待って、ちょっと急ごう、これで倒せんじゃないかな、いけるいけるでしょ、さすがに。オッケーオッケー、意外と結構本気でいっちゃったら割といきましたね。よかったー、ピコンピコンした。あー、ボス出てきた、嘘嘘嘘、吸収出てきちゃった。我々は地球に住むことにする、ほんと勘弁してください。やばい、教習ボス登場、あ、これは回復しますね、しかも。いや、これ挑戦するっしょ、まだ残ってるし、いきましょう、ちょっとスキル使って倒そう。このなんか横のビリビリが結構怖いけど、いやー、マジか、ちょっと全然聞かないじゃん、何これ、これ、こいつ倒さないといけないじゃんと思った、こいつ倒さないときっと攻撃は通じない系だ、この子、
ほら、なんか守ってるもんね、この2つがね。これで9になったよ、オッケーオッケー。で、ちょっと使いましょう。あー、ちょっと待って、これをまずこの赤を消してからだと結構増えたよ、マジか増えた、イエーイ。ちょっと待って、あー、ちょっと待って、一回これでめちゃつなぎたい。うわ、ちょっとそこかよ。ちょっと待って、くるくるしてる、くるくるしてる。ちょっと待ってね、やば、ちょっと待って、これで一回攻撃するじゃん。あと2分か。あ、こっちは弱いのね。オッケーオッケー。じゃあちょっとこっちを倒して、倒したいって。びっくりした、めっちゃ普通に増えたのかと思っちゃったじゃん。怖いよ、やめて。いや、いけそう、これは。オッケーオッケー、強いぞ強いぞ私。ちょっと待って、これでクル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 クラッシュだから、ちょっと待ってね。こうやって、こうやって、フリフリチェーン、オッケー、いけんじゃん、これで。いけ、よし、よいしょ、あ、どっこいしょ、よいしょ、よいしょ、どっこいしょー、いったー、よかったー、倒したー。しかもめちゃいいのが落ちた、よかったー、びっくりしたー。これ教習確定で出てくんのかな、めっちゃびっくりしちゃった。やったー、勝った。しかもめっちゃ落ちた、初クリアー、決勝ゲットしました。はい、ほん、なんかゲットしたぞ。怪獣語翻訳機、あ、だから分かったのね、なんて喋ってんのか。お、これもゲットしましたね。これは通信機かな、流星ピンバッジ、ゲットした。衝撃レア、これあれだ、水爆探知機、OK、やったやった。はい、ダダさん、ダダさんですね、ダダさん。はい、そしてカネゴンちゃん、カネゴンちゃん結構硬かったね。カネゴンちゃんゲットしました、よかった。この子たちが、ウルトラマンコラボのキャラの、進化の素材になるので、ちょっとこちら進化でティガちゃんとかいるので進化させてあげたいなと思います。いやー、よかった、めっちゃいいじゃん、なんかよかったね。あれ3分経ったら負けちゃうのかな、でもちょっととりあえず勝っててよかったです、イエイ。はい、というわけで通常のイベントダンジョンとは別に1日1回挑戦できる3分チャレンジというねイベントがあるコロンダンジョンズウルトラマンコラボ、こちらがですね、コラボ解散期間が11月の2日から11月の17日の23時59分までとなっておりますので、ぜひぜひ、ウルトラマンコラボをやってみてください。すごいね、ウルトラマンは私ねあんまり見たことないんですけども、本当にウルトラマン好きな方はねとても楽しめるコラボだと思いますので、ぜひぜひ、この機会にコロンダンジョンズチャレンジしてみてください。気になった方は下の概要欄にダウンロードリンクがありますので、ぜひぜひチェックしてみてください。そしてなんとですね、こちらのコラボ期間中にアプリにログインするとウルトラマン太郎がもらえます。こちらねミッションを達成すると運気がね25、運気25にできるので、ぜひぜひねこちらのウルトラマン太郎もゲットしてみてください。というわけで最後までご視聴ありがとうございました。ツイッターやってます、アットシロコロチャンネルでやってます、ぜひぜひツイッターのフォローお願いします。 YouTube チャンネル登録は下の赤いボタンから登録いただけますと動画の更新通知が届けますので、ぜひぜひそちらもよろしくお願いします。ではラストじゃんけんいきます、せーの、白黒じゃんけん、最初はにゃーん、じゃんけんぽい、グーです。なのでパーの人明日行くことあるかもよ。今日も最後まで本当に本当にありがとうございました。また見てくださいね、バイバイ。